なんかさ、最近マジで、せっかくセンターパートにしたんだけど、結局、襟足伸ばして、今マッシュにしようかなって悩んでます。はい、どうもヤスギです。すいません。全然知らない人からしたら、まあどうでもいいと思うんだけど、ちょっとね、せっかくセンターパートにしたんだけど、襟足をちょっとまた伸ばして、やっぱりね、結局なんかマッシュかな、みたいな。思って、山田涼介くんがね、好きで、あこが、最近もう、やたらもうセンターパートみんなやってるから、センターパートしようかなと思ってセンターパートやったけど、なんか違う。なんか違う。ごめんなさい。山田涼介くんじゃないからかな、顔が多分。はい。まあ、ということで、まあ、そんなことどうでもいいんだけど、はい、どうも、ゆずきです。改めまして、ゆずきですって感じなんだけど、今回はね、エドマイ・エルフっていうアニメを、まあ、タイトルにもね、タイトルというか、まあ、サムネにもある通り、エドマイエルフについて、語っていこうかなっていうふうに思うんだけど、エドマイエルフね、めちゃくちゃ面白かった。まあ、正直なことね、言っちゃうと、僕はエドマイエルフを見たときに、あ、もうまたかみたいな、あ、もうまあ、もう日常系ね、みたいな。やっぱ日常系ってさ、本当難しいと思うんだよね。結局まあ、好き好みも分かれるっていうのはまあ、それも当たり前なんだけど、なんていうのかな、結局日常じゃん。だからどうこう面白くしていくかっていうのがなかなかこう難しいっていう部分はあると思うんだよね。例えばゴチウサとか、金色モザイクとか、まあ、南家とか、まあ日常系でまあいろいろね、あると思うんだけど、ギャグ寄りの日常系とかもあるし、まあそれはまあギャグアニメとして見れるからいいんだけど、なかなか普通の日常系ってさ、まあ、ゴチウサとかがまあ多分究極系だと思うけど、なかなか難しいじゃん。一般のだって女子高生の生活とかをただただこうやっていくっていうだけだから、まあ難しいわけなんだよね。でもこう見れちゃうっていう、この人たちの、のんのん日和とかもそうだけど、この人たちの生活を一生見てたいっていう、ただもうなんか無心で見れるみたいなね。それ前南家だったらあの三姉妹をね、ずっと見てたいみたいな、あの絡みをもう一生ね、もう、サザエさんとかドラえもんとかみたいにもう垂れ流してくれっていうような感じが、まあね、日常系なんだけど、まあ日常系についてちょっと、語りすぎちゃったんだけど、ちなみに僕は、日常系めちゃくちゃ好きで、もう本当に無心で見れるし、なんかちょっと疲れたなっていう時に、こう、まあ垂れ流しというか、もうできるし、もうすごくね、僕は個人的に好きで、まあだから嫌いなジャンルがまずないんだけど、まあ恋愛とかアクションとかいろいろある中で、やっぱ日常系って、いや、日常はあんま見ないなって人がやっぱ多い印象なんだよね。で、まあ今回ね、エドマイエルフの話に戻るんだけど、エドマイエルフも、まあ、日常系のアニメで、まあ軽くね、あらすじを説明すると、まあまあ神社に、こう、巫女さんと、まあ、なんだっけ、高耳か、高耳様っていう、高耳神社っていう神社があって、その、高耳様なわけなんだよね、その主人公のエルフと、まあ、ヒロイン、まあ、どっちが主人公っていうのはないけど、そのバギーみたいな感じで、その巫女の、恋人っていうこと、まあ、高耳様の、もう、その神社のね、高耳神社のこうご神体である、まあ、エルフ様がいると。で、まあ、エルフ様っていうのはみんなからこうね、エルサー、エルサーみたいな、もう神様みたいな感じでもう崇められてるわけよね。ただしかし、そのね、実態を覗いてみれば、その、ただの 引きこもりエルフだったっていうお話なんだよね。これ聞いたら、まあ僕もね、普通にまあ面白そうだなと思って、まあ今回ね、見させてもらったんだけど、ぶっちゃけもう最初に言った通り、1話見た時点で、あー、なんか、まあなるほどな、みたいな、まあこういう系か、みたいな。もうこういう系、まあ面白いは面白いんだけど、まあ、いっぱいあるしな、みたいな、もうまたなんか引きこもりの感じか、みたいな。で、結局さ、そこで、まあ僕がね、偉そうに言えることではないんだけど、そこでさ、なんていうのかな、個性じゃないけど、を出せないと、やっぱりそのアニメが売れることとか、覇権になることとかって、まあ難しいわけじゃん。そこにしかない、やっぱり、ね、何度も出しちゃって申し訳ないけど、そのごちゅうさの雰囲気とか、のんのん日和の、田舎の雰囲気とかね、南家の三姉妹の雰囲気ね、イギリスの、なんだっけ、モザイク、金色モザイクね、金色モザイクの、独特のね、面白い絡みだったりとか、ね、金髪愛がね、溢れる、しのちゃんか、しのぶちゃんの、こう、暴走だったりとか っていう、まあ、独特なね、こう、みんなさ、こう、カラーがあるわけじゃん。の中で、このエドマイエルフは、こう、どういうカラーを出していくのかなっていう、偉そうにね、まあ、評論家のように、まあ、見てたわけなんだけど、いやー、面白い。ごめんなさいって感じ。本当に、バカにしてすいませんって感じで、マジで、
謝りたい。一段見て、あ、はいはいはい、なるほどねと。まあ、またこのパターンか、もう、なんかゴールデンカムイっぽいし、なんか、ちょっとね、こう、江戸の、江戸前エルフってぐらいだから、江戸前からこう住んでる高耳様なんだよね。エルフ様なんだ。エルだっていうね、エルフ様なんだけど。で、その雑学を、江戸前から住んでるわけだから、その江戸の時はこうだったんだよ、みたいな雑学を、一回一回こう挟んでくるわけよ、そのエルダ様がね。で、その、恋人が、いや、なんか、ね、なんだっけ、チャプチェじゃなくて、お好み焼きじゃない、もんじゃ、もんじゃの、下りの時とかも、なんか、もんじゃは、いや、江戸の時はこうだったんだよね、みたいな、いちいちね、こいつ、雑学を話してきて、ああ、もう、はいはいはい、みたいな、もう、なんか、ゴールデンカムイみたいやな、みたいな、思ってて、ただ、しかしよ、もうね、回を進めるごとに、まあ、恋人ちゃんだったり、こう、他の、こう、神社もあって、そこに、こう、また別の、こう、バディがいるわけよね。その、巫女様と、その、エルフっていう、ご神体っていう。で、それぞれ、こう、恋人と、その、エルダの絡みだったり、その、他の大阪のね、こう、エルフだったり、で、他の、こう、エルフたちのバディの絡みっていうのも、すごくね、面白くなってて、まあ、確かに、まあ、普通っちゃ普通なんだけど、あ、ちゃんとやっぱりこう、今回ね、派遣候補、あれは夏アニメかなとして、マイドマイルフはやってたと思うんだけど、いやね、さすがだなと、派遣って言われただけ、あるなっていうクオリティになってたかなと、正直思ったかな。やっぱりね、何が面白いって言ったら、本当にこう、エルだと、こう、コイトちゃん、ミコ様の絡み、っていうのが、もちろんこう面白いっていうのもあるし、エルダがね、こう基本的にボケて、何やってんのみたいな感じで、でもこう乗っかっちゃう、コイトちゃんっていう、この、ね、エルダがなんか悪やって、一緒になって、ちょっとやっちゃって、怒られるとかいうくだりだったり、なんかこう、一回一回の結構こう、エルダが悪をするわけよね。それに対して、こう、いろいろ、進んでいくっていう感じで、まずこう、最初に大体こう、話の入りとしては、大体なんかもう、そのエルダが、なんか悪さすんの。なんか悪さして、悪さというか、なんかこう、いたずらというか、なんかポチッ、アマゾンでね、なんかポチっちゃったりとか、なんかしらこう、するんだよね。で、まあ、そっからま、話がこう、転んでいくっていう話なんだけど、いや、これもね、すごくね、全部面白かったし、うん。なんかま、日常系として、うん、なんかまた新しい、あ、これはこれで普通に面白いなっていうのは、うん、思った。あとは、やっぱりこう、シリアスパート。こう、エルだと、長年生きてきた、エルフとしてね、もう何千年、もう、不死身だったから、そう、不死身でま、今後何千年ってこう、生きていくわけよ。で、江戸前から生きてて、もちろんその、ミコさんであるね、コイトちゃんの、まあ、お母さん、おばあちゃん、ひいおばあちゃんね、ひいおじいちゃん、もうもっと前から、もうずっとこう見ていくわけよね。で、そのコイトちゃんっていう今のね、こう世代があって、で、その中で、こう、エルダっていう、エルダがコイトに向かって、まだまだこうずっと子供でいてくれよ、みたいなことを言うと、ああ、なんかこう、しみじみしちゃうというか、そうだよなって、エルダは、こう、ずっと、こう人の死とかね、生と死をずっとこう繰り返しを見てるわけじゃん、その循環というか。だから、この恋人との瞬間も、まあ、言ったらもう江戸前から生きてるわけだから、もう何回目かもうわからないわけじゃん。だからこうエルダがぼそっと言った、なんかずっとこう、このままでいてくれたらいいのにな、みたいな話とかもちょっとうるっときたし、あとこう恋人の巫女として神事をね、頑張ってる中で、エルダと、こういろいろ協力してやって、その時折見せるエルダの優しさ、かっこよさだったりっていうのもすごくね、光るものがあったかなっていうのは僕は思ったし、まあ確かに、いや、まあ、マンネリ化というか、もうこればっかりはもうね、どうしてもこう、他のアニメと比較しちゃう部分とか、まあ似ちゃう部分とかっていうのはもう、これはもうしょうがないとして、の中でも、うん、やっぱりエドマエルフは光ってたかなっていうふうに、思った。まあ、唯一、っていう点を挙げるとしたら、まあ、やっぱりなんか、まあ、さ、今言った、こう、マンネリ化っていうのもそうだし、まあ、やっぱり日常系がそもそも好きじゃないよっていう人は、ああ、もうなんか、またこれか、みたいな。特にやっぱり、突出したものがあるわけではないから、
もう日常系がそもそも好きじゃないよっていう人は、っていう感じだと思うけど、もちろんのんのん日和とか、こう、ごちゅうさとか、日常系が好きだよっていう人は、間違いなくね、ハマれるんじゃないかなっていうふうに思うんで、ぜひね、見てほしいかなっていうふうに思います。はい、ということで、今回はね、江戸前エルフのね、レビューさせていただきました。いや、本当にね、今回派遣候補だったのかな、いろいろこう、あった中で、ちょっとごめん、忘れちゃったけど、夏アニメだから推しの子とかと同じクールであったのかな、多分、そのクールだと思うんだけど、の中でこう、派遣揃いのね、大変なクールの中で、江戸前エルフはやってて、の中でも結構ね、上位に食い込むっていうぐらいだったから、あ、日常系でなんかこう珍しいなっていうのは思ってて、なんだけど、見てみたら、やっぱり面白かったっていうふうに思うんで、僕と同じように、まあ、確かに1話では、あんまりね、正直1話から、ね、怒涛のこう、呪術廻戦とかみたいに、1話からガッてこう引き込むっていうことは、もちろん日常だからないんだけど、ただやっぱり、こう回を重ねるごとにもちろん新しい登場人物とかが出て絡みとかもどんどん増えていくし、コイトとそのエルダ様のやりとりっていうのをずっと見てたいなって思わせるようなこう絡みの書き方っていうのが素晴らしいなっていうふうに思ったんで、ぜひね見てほしいかなと思います。はい、ということで、もしこの動画が良かったらチャンネル登録、高評価、コメントもらえたら嬉しいです。最後までね、ご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。